J リーグ2025シーズン J1 リーグ第34節対戦カード一覧。神戸と鹿島は優勝争いのとても大事な一戦。鹿島がここで勝てば神戸の優勝はなくなりそうだな。鹿島は神戸に勝てばほぼ優勝決定か。他のチームの結果にもよるとは思うけど、ルヴァンで川崎に大逆転して勢いのある柏、リーグ戦で勢いのあるガンバの対戦は注目だな。残留を争う湘南と優勝を争う京都も注目だな。どちらも勝利が絶対必要だと思う。新潟はベルディに負けたら降格確定するのか。名古屋と横浜 FC の残留争いも注目のカードだ。田中聡を欠く広島と長倉を欠く FC 東京、どんな試合になるかな。